デジモンキャプチャーのましてやプログラムが人に懐いたりなど、なんとも奇妙な光景だ。ともかくそれじゃあ僕はそろそろ。目つきの悪い少年、彼なら先のエリアへ向かった。そこはかつてエデンのエントランス、その証拠に初期タイプ、今はプロテクトでロックされていて、そうだな、ここから帰りたくなったらその目つきの悪い彼なら問題なく解除できるはずだ。なぜ驚く？まさかなら僕から言う。そういえばまだ名乗っていなかった。僕はユーゴ、チームザクソンのユーゴだ。君が誇り高きハッカーを目指すのであれば、我ら扉はいつ早く。あ、ちょっと待って。そーっと。にゃん。君たち。ねえねえ、喋ったわ。私ノキア。アグモンっていう。俺はガブ。アグモンくんにガブモンくん。変じゃな。君こそ変な名前だ。あれ？どうしたのかな？私のお顔がなんだか懐かしい。それに私のエロカワフェロモン。もうまたこう追いかけ回されるのはゴリゴリだ。ちょっと落ち着いて、この子。はあ。っていうか、その子がデジモン？じゃあけどそのデジモンもあの子たちも悪そうなデジモンか。あの子たちと一緒にいられるならいいかも。デジモンキャプチャー。凶暴な野良デジモンもいた？何それ？超奥のエリアに新たがいるの？よし、いざ勝負！
よく頑張ったね。無理しちゃダメだよ。無理しちゃダメだよ。私たちは無敵だよ。覚悟してよね。覚悟してよね。みんなよく頑張ったね。無理しちゃダメだよ。君がいてくれてよかった。
無理しちゃダメだよ。君がいてくれてよかった。覚悟してよね。行くぞみんな。やったね、完全勝利。覚悟してよね。私たちは無敵だよ。無理しちゃダメだよ。君がいてくれてよかった。